中国の有人宇宙船神舟9号の打ち上げとともに、宇宙飛行士専用の特別供給食品基地が明らかになり、波紋を呼んでいます。中国全土にあふれかえる有毒食品、当局は納税者の血税でごく一部の人を養いメンツ事業を行っているとの批判の声も聞かれます。専門家は特別供給食品を享受する宇宙飛行士は実験室のラットに過ぎないと指摘します。中国の西北部のゴビ砂漠の中にあるオアシス、宇宙飛行士のための特別食品供給基地がここにあります。中国メディアの報道によると、ここは一般人立ち入り禁止なだけでなく、石油タンカーの通過や自転車までも禁止されています。すべては食品の汚染を防ぐためだそうです。情報によると、この特別供給基地で飼育される豚は、無公害無汚染の自然飼育法で育てられ、トウモロコシや小麦くす米以外の飼料は一切与えないそうです。魚も天然養殖で飼料は与えないそうです。宇宙飛行士の食卓に上がる前は、寄生虫、農薬の残留など、専門家の厳しい検査を受けます。家畜が食べるのは天然の餌のみで、卵は野放しのカモの卵しか使いません。就跟体育运动员一样，是一个性质，培养精英，本来应该是全民的一种体育运动，他把纳税人的钱集中到那几个人上花，其实对他们本人是一种摧残，很多运动员到最后一生都被摧毁了。他为了树立这个伪光正，所以他要搞一些形象工程，来把他这个合法性能够支撑起来。宇宙飛行士に供給される牛乳も複雑な製造過程を経ます。まずは乳牛を1ヶ月前から隔離します。目的は体内の薬物成分を体外に排出し、牛乳の汚染を防ぐためです。香港の東方日報は、この特別供給ミルクの製造過程から、中国の食品安全問題の深刻さが垣間見えると報道。報道はこう書きました。宇宙飛行士の特別供給食品は、多くの人に中国の有毒食品の氾濫を連想させる。メラニン入り粉ミルク、草肉製で飼育された豚肉、地香油、赤道入り毒米、工業用着色料など、中華民族は慢性自殺に走っていると驚くしかない。我们可以看到以前这个毒食品有些地方它是不承认的，可是现在这些东西都暴露出来了。它对自然资源的掠夺，对中国老百姓的掠夺，它对生命的不尊重、践踏生命、无节制的掠夺，它唯一的获得财富的方式，它就是掠夺。イギリス BBC は中国のネットユーザーの言葉を引用。有毒食品を食べながら汚染された環境と不平等な社会で生きる。神舟9号の打ち上げが自分と何の関係があるのか。テンセントのネットユーザーも愚痴をこぼします。なぜもっと社会問題の解決に力を入れないのか。他供養的目的是为了他们的面子工程，竞争太空的控制权和使用权，扩大的军事力量，达到他的政治目的。花多少钱都不在乎，牺牲老百姓的利益，这是不是很不公平嘛？你把全国老百姓的死活不管，就养那么这几个人做表演，这面子工程。あるネットユーザーはこう嘆きます。宇宙飛行士の特別供給食品報道を見て、長いため息をついた。自分もその基地で暮らしてみたい。少なくとも20年は長生きできるだろう。新唐人テレビがお伝えしました。